進してきて横転するという事故。ドライブレコーダーがその一部始終を捉えていました。この車、酒気帯び運転だったと見られています。片側2車線の国道を走行している。クラクションが聞こえたその数秒後、猛スピードで後ろから軽自動車が左側から接近。直後バランスを崩し、火花を散らしながら横転した。そして数十メートル先で横転したまま止まった。この映像を体験した車の運転手は、